7分でわかる鳥取城の戦い。5、6月、羽柴軍は再び鳥取城へ向かいます。西からは宮部隊、東から秀長隊と羽柴水軍、南から秀吉本隊がそれぞれ向かい鳥取城を包囲しました。秀長隊は奪われた港を取り戻し、そこに水軍を配置しました。宮部隊は鳥取城近くの城や砦を攻略し、近くの川を使えなくしました。こうして鳥取城への補給路は断たれました。この時点で鳥取城内にある兵糧米は3ヶ月分と圧倒的に不利です。羽柴軍はさらに追い詰めます。城下を焼き払い、多くの住民を鳥取城内に詰め込ませました。鳥取城内の兵糧米は住民の分を考慮すると1ヶ月分となってしまいました。